はい、OK でーす。はい、ありがとうございます。じゃあ、どうぞ。はい、ありがとうございます。さあ、それでは。さあ、それでは、阿部選手にお話を伺います。今シーズンホーム初勝利です。今のお気持ちをお聞かせください。お待たせしました。すいませんでした。試合の中でも大変ホーム、結局は勝ち点3を取りました。今日の率直なお気持ちいかがですか？負けてもおとなしいですけど、まだまだ下の順位にいますし、あのシーン、振り返ってみていかがでしたか？まさかに今の相手で、まさかに新しくれるかと思いましたし、実は今の今までのことなんですけど、あの、また、さあ、ホーム、連戦続きます。次への勢いを聞かせてください。そうですね、久しぶりに勝ちましたし、チームの勢いも、ここで上がると思いますし、もっともっと形を続けられるように頑張りたいと思います。応援いたします。さあ、それでは、こちらの今日最後まで声を張り上げ、声を枯らしですね、最後まで共に戦った仲間たちに熱いメッセージをお願いします。ありがとうございます。ありがとうございます。今日のマンオブザマッチはナンバー7、阿部。